かいで編むと。中細だね。こっちがこ引きっちはもう揃え。どこで編むぐらいだから。これカバーなんだって。こういう風になるのこれ。こういうふうに。こっちは編んだままで、洗濯とかしてないから、あれですね。まだ大きいけど。その形初めて見ました。洗濯するとまるで靴のようです。見てください。かわいい。ここね、フィットしていいかも。足首あったかそうですね。あったかい。もう冬いいですよ。冬いいですね。この間片付けようとしても、いや、今月いっぱい編めるって言われましたからね。うちの親、頑張るの。すごい。すごい綺麗に。ねえ。私前にね、教室までやってる時いただいたやつ